では初日5レース走られます、はい、東京104期の石井博選手です、はい、よろしくお願いします。まあ、昨年の第1回パールカップ、まあ、予選敗退だったんですけども、振り返ってどうですか？そうですね、もう今年に向けて頑張ってやってるので振り返ることはないかなと思います。今年はまあ優勝も結構していて、はい、まあ、調子も上向きなのかなと思うんですけども、はい、そこまでまだ大体半分ぐらいですけども、どうですか？やっぱり、戦ってみて、G1 の決勝に行かないとちょっとトップにいられないなっていうのは感じてるので、今回の6月はとっても大事です。2回目の G1 ってことで、はい、勝つとグランプリの権利得られますけども、はい、状態はどうですか？5月ちょっと体調崩したり、あんまり1ヶ月間ぐらいちょっと良くなかったんですけど、日に日に良くなって。前回の大宮中1日で追加があったんですけども、はい、やっぱあれは感覚的なものがやっぱ影響してますかね？もちろんグランプリに出るための賞金の積み重ね、はい、なんだ、悪かったってことですか？そうですね、成績がそうですね、調整ゼロで行ってやっぱ勝てないんだなっていうのが自分の中で経験が詰めたので、また一個勉強になったなと思います。初日なんですけども、戦い方を教えてください。はい、いつも通り自在に戦います。では、3日間の意気込み、あとファンの方一言よろしくお願いします。はい、応援ありがとうございます。応援してくれてる方のために頑張って走りたいと思います。ぜひ現地に来て名前呼んでいただけると嬉しいです。よろしくお願いします。